なんと人形をして走行中にクランプをぶん投げたらどうなるかっていう、まあ、耐久レースですね。よし、よし、本日は何ですか、はい、本日は、まあ、車の耐久テストですね。めちゃめちゃ早いこと考えてる。よくこんなの思いついた、まあ、今回はですね、はい、なんと人形を乗せて車で走って走行中にクランプをぶん投げたらどうなるかっていう、まあ、耐久レースですね。まあ、あれだろ、あのブラケットとかも投げるんだ。ブラケットとかも投げます。で、よく、まあ、この間もあの視聴者にも俺言われたんだ、こうやってトラックでやっぱしょっちゅう、はい、高速とかで物を落として、はい、後ろの車に当たったとかいうやっぱ事故が多いから、はい、それについての、はい、考察みたいな動画を上げてくださいって、はい、ことは言っとったんだけど、一応あのプロテクターもきちっとつけて、あのフルフェイスもかぶるからね。はい、うん、まあ、フルフェイスもかぶって、はい、まあ、安全には十分注意して、まあ、あくまでもそのテストはね、テスト、前の足場の材料投げたやつさ、はい、やっぱみんな喜んでるんだし、喜んでるんだし、やっぱ危ないねって、はい、まあ、せっかくだね、こういうテスト動画やっぱみんな結構視聴見てくれるんで、見てくれますね、はい、やるのはいいんだけど、まあ、よくこんなこと考えたな、ほんと。はい、よく考えたな。いや、だって絶対できないです。僕とか周りのやつだったらできんすね。やっぱ悲しむ人間がおるじゃないですか。俺悲しむ人間、父ちゃんおるやつ。もうだってもう何も、もうドローン飛ばしドローンでも別に何でもいいみたいな感じですか。終わったのみたいな。まあまあ十分ね、安全は注意して、はい、毎日やって、まあこれちょっとふざけとるんじゃないけど、まあ一番強い、はい、まあそうですね、まあ足、うち足早いっつったらもうこれしかないですね。プロテクターがプロテクターこれしかない、まあ、はい、肩もちょっと強くなったけど、はい、まあ一応こういう状態で見てしまう。十分テストもするでね。はい、そうですね。ちょっと今からじゃあテスト走行してみようか。はい、テスト走行してみたいと思います。はい、ヘルメット持ってきました。はい、ヘルメット持ってきました。坂本ヘルメット。これなんかスポンジないの？なくね？これなんかついてんじゃん。これついてますね。すっかすかないっすね。暴走族みたいな。どこへ来るの？どれでつかんの？つける。はい。はい。OK ですね。はい、一応になりました。まあ、これあくまでテストなんで、はい、まあ、社長は体を張ってね、まあ、テストしてくれるっていうことで、まあ今回ちょっとあのもうジャンプジャンプドリフトしといてほしい。プロのレーサーみたいになってますね。もうちょっと飛ばしてみ、もうちょっと飛ばしてみ、今ぐらいのとこだろ、今ぐらいのとこでさーって方がいいっすね。もうちょっと飛ばした方がいいっす。結構怖えよ。あはははは、今あの走行テストなんで、はい、まだまだこれも今 2、3週ぐらいちょっと走行テストしてから、あははは、まあこんな感じですね。もうこんな感じで来るんですかね。まああと数週ぐらい、まだあと数週ぐらいします、走行ですと。まあ今みたいな感じよかったですね。遅いだろ。でもはい、あれでも30キロ40キロぐらいだよ。マジっすか。もっとカーブで60キロぐらい出しとった方がいいかもしれないですね。滑りそうっすよね。滑るもんね。滑りますよ。だって気をつけてくれ。お前が跳ねられるやん。ちょっと車どけますよ僕。プロボックス、まあ、そうだな。もういい感じにもう慣れてきてますね。実体験で、まあ、高速とかでよくあのブラケットとか落ちますんで、結構あ、まあ、本当にじゃあ落ちたらどうなるかっていう、あ、今回ちょっと社長がね、体張ってやってくれて、もう今車の方もカメラ向けとるで、もうそうですね、車で、ほんでこうこっち流して、ほんで来て投げて、ほんでぐるーっていくんやろ、はい、でまあ
パッて投げて、フロントがもう肩を貫通するんですよ。わいわ、俺車から追いかけたので、はい、行くぞ。オッケーです、お願いします。行きますよ。オッケー、はい、いいよ。さあ、行きますよ。うまいこと取ったけど入ったな。入ったかな今。怖えわ。むっちゃ怖いわ。ちょっとブレーキ踏むの忘れてたわ今。ちょっとスピード落ちてるよな。ちょっとスピード落ちてるだろ俺も。落ちてますね。でや怖え。ボンネットぐらい乗せればいいって。ああそうだな。今は取れた。おー、今は取れた。おー、今は取れた。今のはいいの取れたよ。おー、今はいいショット取れた。いいショットだよ。いいショットでしたよ。今のはいいショット取れた。大丈夫？こんなブラケットここに乗ってますよ。窓閉めてんとかいいわ、危ないわ。あんた、こんなブラケットが落ちてきたらこんな風になってますよ。はい、出れんだろこれ。もう首が痛くなるぞお前。あ、ストップしてこの元に乗せないんか。社長だぞ。社長だぞ。お、首食い込んどるか。首に首やばいでしょ。お、大丈夫かお前。もう痛いぞお前。ああ、真っ赤になっとるよ首が。やばい。定石に近かったもんな。あーってなったもんな俺。めちゃ。もう目つぶるしかないと思って、もうブレーキ踏んで、あとは目つぶったもんな。いや、もうでも何回かもうこれ、3、4回目ぐらいじゃないですか。おうでももう何回か投げるたび、社長で。怖い、お前やってみよじゃん。めちゃくちゃ怖いぞ、大丈夫。いなかったわ、体はね。はい。体は。まあ、生きて、いや、たまたまでもこうなったからですね。持ったばれ、スピード出しとったらあかん。結構でも最後出とったから。出てましたよ。まあまあ出したの。まあまあ出てました。いやちょっと早すぎるかと思ったもんね。早すぎた。いやもうこれ行っちゃったと思ったら、パーンってスパイダーマンみたいになったもんね。スパイダーマンみたいになったもんね一瞬で。すごいね。見とった。衝撃映像も撮れた。衝撃映像は向こう多分これで撮れてます。音撮れた。あ本当。最後が一番良かったんじゃないかな。最後一番良かったですよね。あ本当。はいはい。お疲れ様です。お疲れです。まあ、おふざけじゃないからね、これ。あくまでも検証実験だからね。検証実験ですね。まあ、でも良かったんちゃう？良かったっすね。では本当にあんなちっちゃいブラケットとかでも、うん、まあ、高速とかで落ちてきたりとかすると、うん、まあ、こんだけの重大な事故になる。こんなんなったら、いや、逆にあんまり重大じゃないじゃん。はい。俺なんかもう絶対突き破ってくるかなと思った。え、結構重大じゃないですか。前免許だったっす、これ。そう簡単。ちょっと、ちなみにブラケット貸して。いや、もうこれ本当にあの、視聴者の皆さん、前も言ったけど、ナンバーも外して、廃車の車だから、はい、なんか車大事にしろとか、そういうしょうもないコメントはやめてね。これ投げてみようか。はいはい、ちょっと怖いっすね。僕投げられない。危ないよ、危ないよ。入らんね。はい、結構入ってかんね。僕言ってる。僕、あの、足場なんで、はい、あ、お前投げれる。お前投げてる、はい、お前投げてる。お前下手くそだなよ、お前下手っぴー。お前がいかんやん、ほんと、お前。いや、違うっすね。僕思ったんです。何を？あの
もっと近くで、近くで撮ってもいいんじゃない。やっぱ足場なんでこれっすね。うん、なんで、なんでもいいで、やってろ。いきますよ。あ、入らんね、あんまりね。お前ちょっと貸して、じゃあ俺もっと、俺もっとフルスイングできる。はい。あの、暴走族ね、なんか。ってことはあれっすね。暴走族に絡まれてフロントガラスに乗られても大丈夫。絶対に降りない。まあ、でも結構の傷だろう。だけどそれよりは最初、あれ走って投げただけなんですか。衝撃強い。衝撃強いです。スピードが出てる。スピードが出てるってそんだけあれ力が加わるんですよ。はい、じゃあまあ音があんまり持たされてるとうるせえで終わりましょうか。はい、まあ他に、あ、求人道場か。求人道場今やって、はい、まあ、だいぶね、増えてきとるんで、また給食、はい、あの転職活動したいと思う人また見てください。はい、見てください。あとはチャンネル登録ぜひ。いいね、いいね。コメントお願いします。お願いします。コメントな。はい、もう最近でもめっちゃ増えたの。増えたっすね。とかいいねとか、あ、あーとか、い、あいうえおって1個ずつ入れてくれる。あ、1個ずつ入れてくれる。あれでも嬉しいよ。あれでも嬉しいっすね。ハート1個だけでも嬉しいんで、はい、ぜひお願いします。入れてください。またね。また見てね。痛いのとなんか2人で朝7時間気持ちいい。朝日に照らされて運転だよな。はい、運転だよな。運転するで前のお水だよな。あれ、ここにつけた方がいい。はい、あ、誰としてとりあえずこんな感じです。このオープニングも入ってないもん。はい、こうやって縛っといたらいいかもしれない。あー、逆にここにだけ。まあ、一定左側だけだね。はい、それだけでいいか。これだけでいいか。こうやって運転しちゃえば危ないって言って話しちゃいいだろ。当たる瞬間バーンして、うぇーって思って話して一回取れるか。ほんとね、これ取れないですね。はい、じゃあオープニングやるか。これでオープニングやるか。